いけないよ、ふーたん。いけないよ。ババンババンバンバアビバビバビバババンババンバンバアビバボボンババンババンバンバアビバビバビバババンババンバンアビバボボン藤子さんでございますよ。本日もお付き合いよろしくお願いいたします。この番組はお休み前の約1時間10時5分ぐらいから11時ぐらいまでの間、皆様と楽しい時間を共有していい夢見れるライブを目指しておりますので、皆様積極的に参加してくださいませ。で、番組の前半はこのようににゃんこにカリカリとシーバを用意しておりますので、猫の姿がそこそこ楽しめると思いますので、猫目的で参加される方は、ぜひ番組の冒頭にスマホを握りしめ、パソコンの画面にかぶりつき、息も止めて瞬きもせず、ご視聴いただくことをお勧めしておりますよ。そしてそのままくたばらないようにご注意くださいませ。ちゃんとチャンネル登録とグッドボタンを押してスパチャを投げてからくたばるようにしてくださいね。で、今画面に収まっておりますのが、チャトラの、消えたな。マサルくん。消えたな。白茶のゆりさん。白黒のくーたくん。画面に収まっておりませんが、三毛猫のたまちゃん、グレーのぐちゃんと、我が家には全部で5匹のかわいい猫ちゃんがおりますよ。で、5匹のかわいい猫ちゃんがいる生活ってどんな感じなのかなっていうのをちょっと楽しんでいただけたらいいんじゃないのかなと思いますよ。で、猫のことをもうちょっと詳しく知りたいなと思われる方は、概要欄のところに猫紹介してありますので、そちらを読んでいただけたらいいんじゃないのかなと思いますよ。で、同じく概要欄のところに Amazon のウィッシュリストのリンクが貼ってありますので、そちらからシーバをポチッとご購入いただければ、我が家に届く便利なシステムとなっておりますので、にゃんこにシーバあげようかなと思われる方は、そんな便利なシステムをご利用いただくことをお勧めしております。フーター戻ってきてよかったよ。なあ、もう昨日と一緒よ。今日もさ、ぐーちゃん寝てるときはまあいいんだけどさ、起きるとな、もうぐーちゃんのおもらしは治らなくなってしまったな。歩きながらさ、おもらししていくわけよ。で、ぐーちゃんの場合はね、ユリタの日にならないっていうのかな。量が大量だしさ、で、歩きながらするからもう全然一人じゃ追っかけきれないのね。参ったなと思って。またペットシーツがな、もうあっという間になくなる事件が、発生しておりますのでね。またライブ始まる前にさ、もうそれが始まったもんだから、もう片付けるの大変よ。でね、ほら、EM 菌を買ったもんだからさ、これ必要だから私買うことになったんだなと思ってな、もうね、結局、そんな使わねえしとか言ってたけどさ、もう日々結構しょっちゅう使ってるんで、なんか EM 菌あっという間になくなりそうなね、なんか勢いでさ、スプレーシュッシュシュッシュしてさ、もう何回もすぐに使えるようにすぐ補充して作ってるんでね、結局なんだ、すげえ、役に立ってるな。ただ匂いなくなってんのかどうなのかわかんないわけよ。もう消臭するよりも先にぐーちゃんのおしっこの方が大量にばらまかれるんでね、なんか結構匂ってきちゃってるなって感じしてるんでさ、ね、なんか消臭できてるのかどうなのかがさっぱりわからないんだけど、まあそんな日々が繰り広げられておるわけでございますよ。8月の1日からな、みたいなね、感じでございます。でね、なんかね、質問もね、入力できなくなっちゃって、昨日から。なんか質問できなくなっちゃったなっていう感じで。はい。というわけで、1日1個。
猫に関してのお話もしませんので、これから皆様と一緒に乾杯しようと思いますので、お付き合いよろしくお願いいたします。で、乾杯の時に Justice って言います。で、なんで Justice って言うかっていうと、後ろにいるうさ耳をつけていて、左腕が取れている黒い観音様がこの番組のチーママでございまして、名前をたけしと言いますよ。で、たけしの言葉で乾杯のことをジャスティスって言いますので、一緒に言っていただけると嬉しいです。はい、では行きますよ。せーの。ジャスティス、たけし、ジャスティス。今日は氷を入れた冷たい水でございます。今日はね、忘れないようにと思って先に氷水を用意してから、にゃんこのね、カリカリとシーバを用意したんだけれどもさ、まあもうぐーちゃんのおもらしにね、もうちょっとげっそり。もうこれどうしよう。いくらペットシーツあってもこの勢いじゃ足りないしなーっていうね、感じよ。まあね、何気にゆりたんは最近は割と調子いいっていうのかな。あんまりね、前ほどおもらししないから、良かったよって感じなんでね。まあ、ぐーちゃんもいずれ良くなる日があるかなと思ってね、期待して期待して、今だけね、辛抱すればいいのかもとね、勝手に思っておりますがっていうね、感じかな。ゆりたんもさ、そのぐーちゃんがさ、おもらししてるのを見て、なんか、あ、いいんだって思っちゃったのか何なのか知んないけどさ、今まであっちのトイレの方に置いてあるさ、ゆりたん専用のおしっこシーツの上でね、一応しようとはしてくれてたわけよね。で、なんか知んないけど、あとは私の上でするっていうね、なんかルールができてて、ね、なんかどこでもかしこでもするってわけではなかったんだけどさ、なんかぐーちゃんのそれを見てて、あ、いいのかって思っちゃったのかなんだか知んないけど、ゆりたんまで一緒になってね、おしっこしちゃうんでさ、もうほんと一人じゃ、追っかけきれないって思って、無理無理無理ってなって、今日は泣いてましたね。てんたまさん、今夜もジャスティー、藤子さん、皆様こんばんは。ボンソワ、本日もお付き合いよろしくお願いいたします。てんたまさん、動物園状態ですか？もうまさしく。まさしく本当な。私は飼育員のおじさんですかっていう感じだな。カニタさん、ジャスティース、ありがとうございます。なんだか美味しそうなドリンクだな。カニタンさん、そうそう、したらダメよって言わないと諭すように。まあ本人もね、なんか多分ね、してる感覚ないんだと思うんで、なんか歩いてる時にシャーって出ちゃってて、で、それ自分でわざとやってるわけじゃないんだよね。可愛いな、たまちゃん。だからもうしょうがないんだと思うんだよね。もう高齢のな、猫だからな、もうな、高齢者と一緒っていうのかな。なんか緩いんだな。で、もう多分自分でしてる意識ないと思うんだよ。だからもうね、その説明してわかるような感じじゃ多分ないと思うんだよね。で、寝てる時は大丈夫。起きるとね、起きて歩き出すと、もうシャーってなんか、ーっていうね、感じよ。でも、ゆりちゃんがね、ちょっとなんか最近は調子いいんでね、ぐーちゃんも今だけかなとね、期待してるんだけどな、という感じですよ。でさ、スプレーシュッシュするとな、クータがトラウマなんでさ、スプレーさ、逃げるわけよ。で、あっちの部屋の奥の方に行ってさ、あ、クータいないなと思ったらそこにいるんでね、いつもさ。でもほら、あまりにもそのシュッシュする回数が多いんでね、もうしょっちゅうしょっちゅうクータに逃げなきゃいけないんで、もうかわいそうにな、かわいそうにな、みたいな感じだったんだけどな。まあ今このカリカリタイムで戻ってきてくれてたからね。ああよかったっていう感じね。でね、カリカリもなんかね、お腹空いてるみたいだったからなくなってたんでさ、足してやって。
で、シーバも出すの大変なんだけどさ、シーバもらったしね、と思ってさ。でね、都の楽しみだからと思ってさ、時間かかるんだけど、カリカリとシーバ出してたんでね、今日もまたね、大幅に遅刻しましたよっていう感じ。てんたまさん、猫も人間も高齢になると大変だね。そうで、まあ自然が癒してくれるのをね、なんか本能的に分かってんのか分かんないけどさ、ね、こういうのはね、自然が癒してくれるから、まあまた外出てくれるといいけどなと思うんだけど、で、やっぱりね、朝ちょっと調子が悪いなっていう時は、ぐーちゃんも外に出ようとするんだよね。だからまあベランダ開けてやってね。ただまあ一瞬しか出ないしさ。で、うちのベランダも今もうさ、もう枯れ果てガーデンだからさ、何も癒してくれる要素がないんでね。だからぐーちゃんも一瞬外、ね、ベランダ出るんだけど、なんか一瞬出るだけでね、なんか暑いからというよりは、もうなんか癒される要素が何もないんで、しょうがないから諦めて戻ってくるみたいな、そんな感じなんだけどね。だからまあ、ベランダでされる分にはさ、水で流しちゃえばいいからね。まあいいんだけどっていう感じなんで。で、部屋もさ、フローリングだったらまだしもな、うちカーペットだからさ、もう瞬間で吸い込むんで、瞬間で吸い込むんでね、もう瞬間でさ、もう追っかけてってさ、処理しないと、ね、こっちも対応しきれないんだけど、まあ、とにかく距離が長いしね、ぐーちゃんの場合、ゆりたんよりも体でかくて大量なんです。いや、もうこれは参ったよっていうね、状態で、だ。で、あとは何だったっけな、今日はなんか雑務に追われてたな、朝からな。洗濯して、掃除して、で、出かけたんだな、今日は用事があってな。んでね、今日はね、銀座に行ったんだけどさ、銀座に行ったらね、なんか長崎行った時のさ、なんだっけ、空港にあった、なんだっけ、トルコライスが食べれなかったお店がさ、なんかあったんだよね。で、あれこれ、長崎空港にあったお店じゃない？なんて思って見たらさ、やっぱりね、なんかカレー屋さんっぽいんだよね。カレー屋さんっぽいんだけど、1個だけ長崎ちゃんぽんが混じってるわけ。なんだこれと思って。やっぱりそうだよねと思って。で、長崎の味を銀座でみたいなこと書いてあってさ、あの店だよねと思って、じゃあトルコライスある？と思ってメニュー見たんだけど、トルコライスはなかった。ねえのかと思って。まあね、長崎にいて何食べると思ってたから、別にね、無理くり食べる必要はないんだけどさ、なんかね、食べれなかったって思うとさ、なんかね、食べたいっていう風になっちゃうじゃんか。で、あれ、これもしかしてある？と思ったら、トルコライスはないんだよ。なんで？なんでよと思って。長崎ちゃんぽんはリンガーハットがあるからいいじゃんと思ってさ、なんでトルコライスは置いてないのかなっていうところがね、ちょっと残念でした。なんかカレーばっかりね、いろんなカレーがあるんだけど、その中に1個だけポツンとね、長崎ちゃんぽんだけあるんだよね。で、あの店だよね、やっぱりね、と思うのに、なぜかトルコライスはなかった。てんたまさん、カーペットはきつい。そうそうそう。もう一人で追っかけてってんじゃん、もう全然間に合わないでさ。いや、これほんとどうするの？参ったなと思って。いや、結局 EM あってよかったなと思ってさ、ま、効いてるのかどうなのかわかんないんだけど、ね、でもまあ、多分ないよりは全然マシだと思うんだよね。だから、いや、あってよかったなと思うんだけどさ、いや、間に合ってるかどうかはちょっとわかんないけれども、結局これ必要だったし買う羽目になったんだなって、なんかつくづく思ったね。ヨッシーさん、ジャスティさん、ありがとうございます。てんたまさん、ヨッシーさん、こんばんは。ヨッシーさん、こんばんは。ボンソワ。カニタンさん、あとは筋トレか、おもらし防止。ね。ヨッシーさん、藤子さん、長崎のカレー店を銀座で発見するとは記憶力ありますね。そうなの、そうなの。あれと思ってさ、ふと、あれなんか、そう、だからそのお店がね、
なぜか、蜂蜜屋さんみたいな、なんかそんな名前のお店だったんだよね。で、なんでだろうな、なんて風に思ってたんだけど、なんかさ、通りすがりに、と思ったわけよ。なんか、蜂蜜屋さんみたいなのにカレー売ってる店があるぞと思ったんだけど、と思ってさ、ちゃんぽんの写真がやっぱりあるぞと思って。で、しかも長崎の味を銀座でって書いてあるから、そうだよねって思って。でもトルコライスはなかったんですね。てんたまさん、香川県でもトルコライス出してるお店知らないですね。あ、じゃあやっぱりトルコライスは長崎に行かないと食べれないんだ。食べれないんだね。カイタンさん、EM の動画、猫がびっくりするたびに大笑いしてしまいました。本当よかった。笑ってもらえてな。楽しい動画になってよかったな。どうしようかなと思ったんだよね。どこで出そうかなと思ったんだよね。EM だから、ね、違うチャンネルにしようか。でもほら、猫オンパレードだったから、あ、猫のチャンネルで出してもいいかなと思ってね、このチャンネルで出してみたけど、よかったよ。楽しんでもらえてよかったよ。もう、クータがね、もうびっくりしすぎなんだよね。すっげえトラウマでね、すっごい逃げんだよね。ペンタマさん、EM 動画まだ見てない。そうなのね。なんかね、あんまりアクセス増えないかもなとは思ったけど、まあまあ、意外とそこそこ回ってるっぽいから、まあね、出しといてよかったなっていう、ね、感じ。クータが逃げちゃうんだよね。で、あとはなんだっけ、そう、それが残念だったっていうのとね、あとその向かいあたりに、なんだっけ、岩手のアンテナショップがあったんだよね。あ、そうそう、アンテナショップあったけど、岩手だったっけと思って。で、最近アンテナショップに行って、そう、最近またね、ちょっとね、備蓄モードにスイッチ入ってんだよね。備蓄モードにスイッチ入ってて、で、フルーツ缶探しの旅に出てるわけ。最近な。で、近所のお店行って、で、まあ、おそらくないとは思うんだけどね、と思いながら、まあ、缶詰ありそうな棚に行って、で、フルーツ缶を探し、で、フルーツ缶もね、なんだ、危ないものが入ってるんじゃなくて、まあ、できれば国産で、まあ、なんだっけ、ブドウ加糖液糖みたいな、そういうやつが入ってない、缶詰を探してね。でさ、ほら、冬場の間だと、お腹が空くんでね、まあ、サバ缶みたいな、そういうおかず系の缶詰の方に、まあ、興味が向いて、フルーツ缶の方には興味向かなかったんで、で、備蓄してなかったわけよね。でさ、夏になると、なんかフルーツ缶の方のが、なんか食べたくなるじゃんか。で、最近、そのね、被災者ですっていうね、チャンネル、なんだ、知恵をさ、まとめてる動画を見て、で、フルーツ缶に助けられたっていうのがすごいあって、あ、そうなんだと思って、フルーツ缶はうち備蓄してないなって思ってさ、なんかね、野菜とか、まあ、おかずとか、そういうのがちょっとね、あるけど、サバ缶とかさ、イワシ缶とか買ったから、そういうのはあるけど、フルーツ缶はないなって思ってたんだよね。で、最近寒天作ってたからさ、フルーツ缶が欲しいなって思ってたわけよ。思ってたところに、その被災経験者ですっていうのでね、なんかフルーツ缶にすごい助けられましたっていう件聞いてさ、あ、やっぱフルーツ缶いるなって思って、急にね、急にフルーツ缶巡りが始まったわけよ。で、意外とうちの目の前のマイバスね、マイバスに、まあ、フルーツの缶詰が、まあね、一応何種類かはあるのか。何種類かはあるんだけど、そのヨーグルトに混ぜるよみたいなミックスのやつと、あと、桃と、えっと、みかんかなんかだったかななんだけど、そのみかんの方には、なんだ、ぶどう加糖液糖みたいなやつが入ってるんだよね。で、桃の
方は入ってなかったんで、あ、なんだ、意外と何も入ってない缶詰あったと思って、ただまあ、桃自体が中国産なので、まあ、その桃の品質は知らんけど、桃の品質は知らんけど、とにかくシロップの方に変なもん入ってないから、とりあえずこれゲットだなと思って、値段も高くないから中国産だからさ。だからまあそれ2つとりあえず買っといてね。で、1個はその寒天に使って食べたんだよね。で、あ、なるほどと思って、今までさ、フルーツのミックスの缶詰をその寒天に使ってたわけよね。で、意外とあれってさ、洋梨が多いんだよ、なんかさ。で、その洋梨の歯ごたえが結構美味しかったっぽくってさ、なんか桃だけだとなんかちょっと噛み応えっていうのかな。なんかね、それがちょっと物足りない感じがするんで、あ、そっか、桃だけって桃好きだけど、桃だけってなんか意外とあれだな、違うな。違うなと思ってさ、そうかと思ってな。で、まあ、まだみかん系はゲットできてないのでと思ってさ、まあ、それ以外のね、桃以外、まあ、桃でもね、国産の桃がね、あればいいけどなんて思いながらさ、探して歩ってて、で、その今日はね、岩手のアンテナショップで缶詰をね、物色しに行ってみたいな感じでしたな。てんたまさん、安全なフルーツ缶を求めて、そうそう、そうなの、そうなの。なんかね、フルーツ缶巡りがね、始まってんの、急に。ヨシーさん、岩手のアンテナショップ銀座で、ひっつみをよく購入します。最近食べ飽き始めました。へえ、ひっつみってなんだ？よしさん、ひっつみとは、岩手の郷土料理で、団子汁です。あ、ねえ、なんか、中にあんこが入ってる、団子が入ってる汁あったよね。でも、それは違うんだったっけ？ひっつみ、豚汁に似てますね。ああ、そうなのね。そうそう、だから岩手のアンテナショップで結構でかいんだよね。なので、わんこそばが店頭にさ、わーってね、あって、なんかまとめ買いでお得だよみたいのがあって、で、ね、なんか賞味期限がちょっと短いんだったのかな。で、そうかと思って、わんこそばねと思って裏見たけど、やっぱり小麦粉なんだよね。だからそばとは言いつつ小麦粉なんで、無理。違うと思って、これはそばではないと思ってね、買わなかったんでね、わんこそばかと思って、食べたことないから買おうかな、どうしようかなと思いつつも、やっぱ小麦粉か、違うと思って、大きい、ね、で、中入ってて、そのね、保存できるものが最近ほら、海苔とかさ、あと、わかめとか、あと岩海苔もね、裏見て、なんか変なの入ってないやつは買ってみたりとかしてるんだね。まあそんな感じでおかず系、あとはね、缶詰もいろいろあったんじゃなかったかなと思って見たんだけど、確かにいろいろはあるよ。いろいろはあるんだけど、全部ね、いろんな添加物が入ってるね。なんかね、何にも入ってないのがほぼないわけ。で、まあ、1個、鮭フレークで鮭と塩だけのやつがあったんで、あ、これはまあまあいいかなと思ったけど、ただまあね、値段がね、600円以上するから、ちょっと買うにはちょっと予算オーバーみたいな、そんな感じで。で、まあ一番の目的はフルーツ缶なんだけど、岩手でフルーツってなんかないのかなみたいな感じで、フルーツ缶とか、なんかね、フルーツの、なんだ、瓶詰めとか、そういうのはなかったんだよね、岩手はね。でね、なんかワインゼリーみたいのがあって、ワインゼリーか、ちょっと違うなと思って。でね、イートインでソフトクリームになんかトッピングしたやつが食べれんだよね。で、前はさ、なんかソフトクリームに醤油かけてたんで、あ、醤油がなんか自慢のところだったっけなって思ったんだけど、今日そこ見てみたらね、ブルーベリーか、なんかスイカみたいな感じだったんだよね。ブルーベリーかスイカか、うん、
いらん、いらんとか思ってね、醤油じゃないんだよ、今日は、みたいな感じでね、やっぱり今日も食べず、みたいな。で、なんだっけ、昆布系なわかめとか、わかめっていうか、まあそう、海藻類ね、乾燥の海藻類のところ見たんだけど、やっぱりね、なんかしらの添加物がね、入ってんだよね。なんか、普通にシンプルなね、昆布だけみたいなやつがさ、まあ、ないんだよね。で、瓶詰めてさ、なんだろうこれなんて思ったんだけど、なんか味噌なんかネギ味噌みたいので、まあ、それはね、あんまりね、悪いものは入ってなさそうだから、まあ、いっちゃいいんだけど、いっちゃいいんだけど、別に味噌はいらないな。別に味噌はいらないなと思ってね。で、結局私が今一番探してるのはフルーツ缶だよねと思って。でね、基本に立ち返ってみたらさ、その岩手のアンテナショップにはなくて。でね、なんかお菓子系、結局お菓子系買ってきちゃったよね。結局お菓子系でさ、なんか裏見ると、あれこれ添加物使われてないやつだね、いいやつだね、みたいなのがさ、安かったりとかするんで、意外と安いんだよね。安いっていうか、あんまり高くないっていうかさ。だから、あ、こんくらいの値段で買えるんだったら、まあいいかなんて思って。んで、なんかね、買っちゃうとさ、気づいたら結局、なんか甘いお菓子ばっかり。ダメじゃんと。結局ね、目的達成できてないし、みたいなね、感じだったな。ひっつみ、豚汁に似てますね、見た目が。あ、そうだね。まあ、いろいろ入ってる中に団子入ってるみたいな感じなんじゃないのかね。よしさん、ひっつみはあんこ入ってませんね。なんか、あれ、なんだっけ、何ちゃんだったっけ。何ちゃんだったっけ。忘れちゃったな。あまさんの朝ドラな。あまちゃんだったっけ。あまちゃんで出てきた気がしたけどな。あれは岩手ではなかったんだっけ。どこだったっけ。ね、なんかね、甘い団子が入ってるんで、みんないらねえっていうのに、わざと間違えたらふりして入れるっていうシーンがあったんでさ、なんか覚えてるんだけど、いつみって名前ではなかった気がするんだよね。わざわざ三軒茶屋東京のひっつみを出すお店へ食べに行ったこともあります。へえ、よっぽど好きなんだね。まあ、美味しそうだよね。なんだ、豚汁みたいなやつにね、団子入ってるってことは、餅が入った、豚汁みたいなもんだもんね。美味しそうだよな。当初、ひっつみはお気に入りでしたね。そこまでするんだったら、相当のお気に入りだね。カニタンさん、豆腐そうだ。豆腐だ、そうそうそう。豆腐だから前にその岩手のアンテナショップ行った時は売ってたと思うんだよね。で、確かその時は、冬かなんかだったかな、夏ではなかったんだよ。だから品揃えが違うと思うんだよ。ただソフトクリームはずっとあって、で、トッピングがその時は醤油だったなっていうのだけは覚えてたんだけど、そうだ、豆腐だ。豆腐な、さすがにブームが去ったから売ってなかったのか。今は夏だからね、品揃えが違くて売ってなかったのか。なんか見かけなかった気がすんだよ、その豆腐はさ。なんか前行った時あった気がしたんだよね。たぬこさん、こんばんは。放送は本日もしぶとくやっておりますよ。カニタンさん、たぬこさん、こんばんは。よしーさん、たぬこさん、こんばんは。てんたまさん、たぬこさん、こんばんは。ね、懐かしい。懐かしいな、豆ぶな。結局食べてないけどな。なんかあった気がしたんだよな。さすがあるぜって思ったような気がしたからさ。あとなんか納豆がいろいろ種類あるかな。なんでだろうと思って、この前ね、茨城のアンテナショップで、水戸だからね、そりゃ納豆かと思って。で、そう、しかもさ、7月の10日かなんかが納豆の日なんだっけ。だから納豆月間って言ってたのかって思ったんだけどさ。だって納豆しか売るもんない。
だから7月だけ納豆月間じゃないんじゃないのって思ったんだけど、ああ、そっか、7月10日が納豆の日だから納豆月間って言ってたのかって後で思ったんだけどさ、なんかね、岩手のそのアンテナショップにもさ、納豆がいろいろ種類あるわけよね。その納豆月間のね、茨城のアンテナショップほどではないけどさ、なんか意外と納豆系のものがあるわけよ。だからなんでかなと思って、大豆が取れんのかなと思ってさ、まあ、豆とかね、きな粉あったっけな、まあ、あったかなもあったんで、まあね、取れるっちゃ取れるのかもしれないけど、岩手イコールね、なんか大豆ってイメージ、なんかあんまりなかったなって思ってさ。えーっと、たぬこさん、よしさん、こんばんは。てんたまさん、ひっつみ汁も、豆腐汁も食べたことないですね。私もないよ。あと、いちご汁もないな。いちご汁じゃなくて、いちご煮か。いちご煮も、あれは食わず嫌いっていうのかな。ウニでしょ。ウニがね、あんまり好きじゃないはずだって母親に言われて。で、まあ私もね、なんか見た目的に別にそんな美味しそうって思うものでもないんで、なんか食べなくてもいいかなと思ってね。なんかいちご煮も食べたことないかな。あとネーミングがね、そういう食べ物があるって知らないときにいちご煮って言われてもさ、いちご煮たやつと思って。別にさ、ジャムだと思えばさ、それは美味しそうなんだけどさ、普通になんだろう、お吸い物にいちご入ってんのって感覚だとさ、ちょっと、って、ちょっと、ってね、なんかなっちゃってさ、なんかイメージ先行でちょっとなと思ってね。で、しかもウニなのかと思ったら、なんかなと思ってね。なんかで、なんかで。でも、ひっつみ汁は美味しそうだね。この話でいくとね。たぬこさん、かにたんさん、こんばんは。てったまさん、こんばんは。そう。で、結局、岩手のね、アンテナショップで散々時間潰した挙句な缶詰は手に入んなくて。で、なんかね、なんだっけ、歌舞伎座のさ、歌舞伎座の、なんだ、ショップっていうのショップが、なんか今、アンテナショップみたいなのが、オープンしたよみたいなのが書かれてるんで、そうなんと思ってさ、なんかあまり変わった感じしないけど、と思ってさ。で、よくね、まあ、物産展っていうのかな、沖縄のもの売ったりとかしてたから、まあ、それがあれ、ね、なんだ、今、千葉みたいだったから、千葉バージョンなんじゃないと思ったんだけど、ただ、グランドオープンみたいにね、なんか大々的に書かれてるだから、なんかちょっとそれとは違うよなと思って、で、ね、行ってみたわけよ。缶詰あるかと。安全な、安全な缶詰はあるのかいと思ってさ、探しに行ったわけよね。でね、やっぱり、千葉で、前私がさ、小豆アイス、そのね、東銀座に行ったらいつも小豆ソフトを食べて帰ってたんだけど、その小豆ソフト出してるお店がなくなっちゃってて、で、そこが、その千葉のね、なんかアンテナショップ的な、ところになってて、じゃあそうなのかと思ってさ。ね、で、まだね、出来たてなんで、なんか試食とか出してくれてね、ピーナッツのお菓子の試食を出してくれて、まあそれは美味しくてありがとうよっていう感じだったんだけど、で、ピーナッツのペーストの瓶詰めがあったんでね、で、無糖って書かれてるから、おお、いいぞと思って見たんだけど、まあ、いろいろ入ってるよね。なんだよと思ってさ、砂糖が入ってないだけかいみたいな感じでね、ちょっと残念と思って。で、あとね、やっぱり千葉なんでいろいろあるんでね、海産物もあるんでね、その岩のりだったりとか、で、最近そのさ、岩のりもさ、いろんなバージョンがあるっていうの、いろんなもの混ぜられてさ、なんか種類がやたら豊富なんだけどさ、まあ、とにかくね、もう添加物オンパレードよ。やっぱりな、やっぱりそうよね、みたいな感じでね、棚にスッと戻すみたいなね。
だから全部見てればさ、なんか1個ぐらいはさ、入ってないのあるんじゃないかと思ってさ、もうすごく見てんだけど、ないんだよね。ねえのかよ、みたいな感じでね、残念っていうので、まあそこでも何も買えずじまりみたいな。で、入り口付近に、コンビニ的なお店があるんだけど、そこでさ、もなかが半額だったわけよ。なんかね、切腹もなかとかいう、なんかでっかいもなかが2つ入ってるやつが半額だったんで、もうなか半額か。買いそうだな、私。買っちまいそうだな、やべえなと思って、どうしよっかなと思ってさ。ね、全然保存できる食品を求めてるのに、全然保存できない食品ばっかり買いそうになってるけどな、なんて思ってさ。で、あと見てたらさ、なんかね、全品30円引きかな。なんかフードロスにご協力くださいとかっていう棚があって、そこにさ、豆大福があって、豆大福とさ、あとよもぎ豆大福があってさ、おおー、うまそうだなとか思って、うまそうだなと思ったけど、さっき散々ね、岩手のショップでお菓子買ってきちゃったからさ、お菓子に買いに来たわけじゃないんだよね、今日はと思ってさ。缶詰を求めてたはずなのに、私何してんのかなみたいな感じになったんで、ちょっとここはぐーっとこらえてね、そこでも何も買わずな、何も買わずっつっても結構そのさ、茨城じゃない、岩手のお店で、なんかその添加物が入ってないパンがね、割引になっててさ、で、ついつい買ってしまったんだけどさ、それが結構ずっしりしたパンだったんで、重かったんだよね。で、あと暑いからと思ってさ、日傘持っていっちゃう。日傘持ってるし、で、この前バスツアーの時に、手元に、飲み物、水分がないのは禁止ですって言われて、禁止ですって言われて、一応まあ水持ってってはいたんだけど、その時結構飲んじゃってたんだよね。なんか最近あのボトルさ、ステンレスボトル、いっぱいにしちゃうと重いなっていうふうに思って、半分ぐらい入れてね、で、まあ持ち歩いてたんだけど、結構飲んじゃったわけよね。だから、今日は全部入れてくればよかったなんて思ったんだけどさ、結構飲んじゃってたんで、でね、水分が手元にないのは禁止ですって言われたから、そうなのと思って。で、水買い足したんだよね。そんなのがあったんで、ああ、そっかと思って、手元に水がないのは禁止か、危険なのかと思ってさ、今までね、あんまり、そのバスツアーとかさ、遠くにいるときはそのステンレスボトルに水を入れて、まあ持ってね、リュックに入れて持ってたけどさ、で、リュックじゃなくてね、近場をうろつくときはさ、なんだっけ、肩掛けのさ、袋、エコバッグみたいなのになんかね、必要なものだけ入れて、で、うろついてんだけどさ、それでね、ステンレスボトルは入れてなかったんだけど、まあ今日はね、危険かもしれないから日傘持って、その水を入れたステンレスボトル持って、もうそれだけで結構ずっしり重いのにさ、ねえ、またその岩手のアンテナショップでお菓子買っちゃったせいで重くてさ、なんかもう重くて、なんかもう今日すげえ重くて、きついなと思ってさ、もう歩いてんのしんどかったんだよね。歩いてんのしんどかったんだけどさ、なんか久々に図書館のさ、予約図書のさ、順番が回ってきたんでさ、それ取りに行かなきゃいけなかったわけよ。で、図書館がさ、遠いわけよね。だからそれをもう背負っていかなきゃいけないんだと思ってさ。で、図書館で本ね、受け取ったらまた本の重みがね、ずっしりくるじゃんみたいなのでね。なんか、いやー重い。ああ、重いって思いながら、歩ってたな。缶詰買ってないのにな。吉井さん。天玉さん、ひっつみ食べる前に、大正乙女、おか、おかは、読めない。
を、漫画またはアニメで見て食べてください。あ、そうなんだ。ジブリ飯みたいな、なんかアニメ発祥の、食事なのかな。なんかアニメとか漫画とかの料理って美味しそうに見えるみたいだからね。なんかそういうのでちょっと興味が湧いたのかもしれないね。てんたまさん、大正乙女、おとぎ話、おとぎ話か。読めなかった。おとぎ話とはあ、知らないんだ。たぬこさん、ひっつみは水豚、あ、水豚みたいな感じか。確かにそうかもしれないね。じゃあ、小麦で作られた、団子って感じか。米粉じゃなくてな。そうそう。でさ、岩手といえば、盛岡冷麺売ってんじゃんか。で、あ、そっか、冷麺ってなんだろうって思ってたわけよ。冷麺っていうのは小麦粉ではないよね。じゃあ、ラーメンと食べるよりは、冷麺食べる方のがマシなのかななんて思ってたわけよ。で、冷麺って何の麺なのかな、米粉かなんかでできてんのかなみたいに思ってたんだけど、増粘多糖類でした。今日見たその岩手のアンテナショップにあった冷麺を見た限りでは、増粘多糖類でできてる麺でしたね。ダメだこれと思って。ダメだこれと思ってね。冷麺も買ってこなかったよってね。いう感じでございました。でも、あれなんだっけな。なんか、グルテンフリーやっぱりなんかね、米粉かな。なんかの米じゃない。なんかで作ってる冷麺があったな。だからまあ、それだったらよかったのかもしんないけど、まあ、それに付随されてるね、おつゆがあれだからまあいいんですけどって感じだったね。ただまあね、疑問が解消されたのか、ね、まあ、いいかっていう感じになったから、いいかっていう感じなんだけどさ、ね、そっか、ね、何でできてんのかなと思ったんだけど、そうね、多糖類だったのっていう感じだったな。吉井さん、大正乙女おとぎ話とは、少年ジャンプ連載され、アニメ化されました。へえ、アニメだったんだ。なかなか、感動するストーリーです。ああ、そうなんだね。そう、そういえば、なんか、ジブリじゃなくてなんだっけ、ディズニーの新しい映画が始まったのかい？なんかそれでインサイドヘッドっていうのの2かながね、なんか始まったらしくてさ、そうなんだと思ってさ、前にね、インサイドヘッドの、1っていうのかしら。ね、最初のやつは見たことあるんでね。で、面白かったんで、ああ、そうなんだ、へえ、と思って面白そうだなと思って、で、どんな話なのかなっていうふうに思ったんだけど、なんかその、主人公の女の子が、このインサイドヘッド最初の時は子供かなんかだったのかななんだけども、それが成長して、なんか思春期になって、思春期になると感情がまたさらに増えるんで、なんか複雑になるらしいんだよね。で、私が見た時は、悲しみがすごいね、足を引っ張るんだよね。でね、悲しみなんだよと思ってイラッとするんだけどさ、悲しみっていうのは、インサイドヘッドっていうのは、要は頭の中の、物語っていうのかな。一人の人間の頭の中で、その感情がね、いろいろと操作してるっていうのかな。影響を与えてるみたいなのが、見れる映画なんだけれども、それで悲しみがね、足を引っ張るわけよね、人生をね。で、イラッとするような映画だったんだけれども、今度はね、悲しみではなくて、不安がね、いろいろとね、物語をね、作ってくれてるらしくって、と思って、それはちょっと楽しそうだなっていうふうに思いました。てんたまさん、1話だけアマプラで見れますね。あ、そうなんだね。
たぬこさん、昭和乙女、おとぎ話なるものもあるらしいですよ。昭和、大正、あ、そうなんだ。大正から昭和に、なんだ、次元上昇じゃなくてあるんだね。えヨッシーさん、はい、Amazon プライムプラス500円、かっこ1ヶ月で鑑賞しました。お、いいな、こんな暑い日はな、クーラーのよく効いた部屋の中でな、集中して見るっていうのはなかなかいい夏休みの過ごし方かもしれませんな。てんたまさん、昭和乙女ドストね、乙女はなんとかドスって喋るんかい。えー、たぬこさん、わら。ね、そんなにね、人気のお話なんだね。それはちょっと楽しそうだな。どんな話なのかね。大正の時代にひっつみ汁。昔からまああるっていうことか、そのひっつみ汁っていうのはな。吉井さん、昭和乙女、おとぎ話は、ヒロインは変更されますが、続編です。あ、じゃあそのインサイドヘッド的な感じ。まあ、インサイドヘッドの場合は、ヒロインは変更されてはないっぽいけどな。年齢が変わったみたいな感じらしいけどな。なんかそんな話を今日は聞きましたね。あと今日、へーって思ったのがさ、たけしのな、左手がないんで確認がちょっとできないんだけど、こういうさ、お釈迦さんでさ、手をさ、こうしてさ、で、こうして、こうしてると思ってたんだけど、こうなんだね。あ、確かに、こうやって見るとそうかも。こうなんだね。そうだったんだと思ってさ、なんかこんなしてるよなと思ってたんだけどさ。で、左手で受け取るんだって。左手はまあ受け取るんだね。で、右手が出してるんだって。出してるからこう。だから私こうかと思ったんだけど違うんだね。出してるからこうなんだね。あ、そうかと思ってさ、こうなってたんかと思ってさ。確かに、指はこうしてるんだけど、ね、右手がたけしの場合はさ、下がってんじゃん。で、だから、こっちがこうだったってことかなと思って、たけし間違ってる。たけし間違ってるよと思って。だから左は受け取る手らしいんだよね。で、右手が出す手らしいから、だからこうらしいんだけどさ、たけし、左利き違うんですけどって、思ったのが、ちょっとびっくりでございましたな。ちゅうわけで、突然始まるアファメーションタイム。この言葉をみんなで一緒に3回言いますので、お付き合いよろしくお願いいたします。はい。では、いきますよ。せーの。あー、よかった。あー、よかった。ああ、よかった。ああ、そう。今日さ、良かったことがあった。おおと思ってね、今日はいいことあったなって思ったのがさ、エレベーターね、なんか上からさ、下に降りるのに乗ろうと思ったんだけど、上から降りてきた人が空いた時にさ、いて、でね、降りんのかと思ったら一瞬ひるんだってから下がったんだけど、そうじゃなかったから、私が乗って、でね、で、ボタンを押してくれてたわけよね。で、あ、すいません、つって。で、降りる時もさ、ボタン押してくれて、どうぞ、なんてさ、言ってくれてさ、いやー、ありがとうございますって言ったら、はーいとか言って、男性の、まあ、割と若めっていうのかな、の男性なんだけど、まあ、スーツ着てね、仕事をしてる感じの人なんだけどさ、なんかね、その言い方がなんか、どうぞってね、言ってくれるとか、ボタンを押してくれるとか、あとね、なんか、はーいとかっていうところが、優しい。
優しいと思ってね。いやね、日本人まだまだ捨てたもんじゃないなっていうかさ、いや、若い人ほどね、なんか優しい人多いなって思うことよくあるんだけどさ、いや、今日の人もね、なんか電話で喋ってたから、ずっと電話で喋りながらエレベーター乗ってたからさ、あんまりそんな人柄がね、見受けられなかったのにさ、ね、電話切って、なんかどうぞしてね、で、はーいとか言ってさ、優しい。いや、今日いいことあったなと思って、いつも朝ね、今日はとてもいいことが起きる。今日はとてもいいことが起きるっつって、言って起きるんですよね。まあ、思ったり言ったりしながら起きるんだけど、今日はね、さっさといいことが起きたんだと。いや、いいことあったなっていう感じでございましたよ。どうだったっけ。ねえ、てんたんさん、久しぶりにね、イラストが見れてよかった。そっか、隠れちゃった。ゆりたんがね、スリスリすんだよ。でね、だんだんね、こうなっていっちゃうんだよね。よしさん、ひっつみ食べれてよかった。たのかさん、よかったね。よかったよ。はにたさん、わら。ねえ、というわけで本日も竹縄ではございますが、いいお時間になってまいりましたので、そろそろお開きにさせていただきまして、調子が良ければ11時ぐらいまで毎日のようにやっておりますので、お時間合うときはお付き合いいただけると嬉しいです。で、私の人生の目的は、私の笑顔で私とみんなを幸せにすることですので、チャンネル登録がまだの方はチャンネル登録とグッドボタンを押してスパチャを投げついていただけると私が笑顔になりますのでよろしくお願いいたします。あと、ご無理でなければお友達へのシェアもよろしくお願いいたします。日本の姿が物足りなかったよって方は、このチャンネルには日本の動画がいっぱいありますので、そちらを全部見といていただけたらいいんじゃないのかなと思いますよ。てなわけで、本日もお付き合いありがとうございました。次回も見てくれるかな？はーい。いいとも。じゃんけんぽい。はい。ではでは、いい夢見てね。おやすみなさい。バイなら。